ありましたね。沼田を我らの手に取り戻すことができました。安心するのはまだ早い。光助支配を進める北条といかに相対すべきか。北条とことを構えるつもりはないぞ。え？父上、どういうことでしょう。我らは北条につく。すでに心中を申し入れた。お待ちください。父上は真田は何者にも従わぬと。さようです。それに沼田は交通の要。北条に従えば沼田を召し上げられることになりませぬか。沼田はもともと我らが手ずから勝ち取った地。北条などにくれてやる義理はない。しかしそれでは北条の下地に従い近々上杉を攻めることになろう。二人とも心しておけ。兄上、これは一体。父上、真田が心中を申し入れてまいりましたぞ。そうか、分かってくれたか。これで万事うまくいく。正幸も意外と話の分かるやつだ。真田ってあの信玄の懐刀ってやつですよね。そんな玉なんでしょうか、姫様。わからない。頼ってきたものをむやみに疑うべきではないと思うけど。その通り。北条に身を寄せる者は皆家族同然。わしらが守っていってやらねばなりません。さて、犬はどちらか。良い武器、良い品が入っております。ご武運を。いらっしゃい。アイドリー、また来てください。良い武器は良い品が入っております。良い出来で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 す。
ご武運を。忙しい忙しい。はーい。良い武器、良い品が入っております。ご武運を。異常ありません。出陣する。貫き通すは我が信念。父上の仰せの通り上杉攻めとなりましたが、どのように攻めるおつもりですか。景勝は御盾の乱で勝利したとはいえ、未だ家臣たちの心をつかみきれてはおらん。つまり調略で切り崩すと。そうだ、まずは上杉に仕えたばかりの春日信達を口説き落とす。死者となる者が単身で乗り込む。あの者は見つからぬよう国境沿いで待機だ。北条が動いているとの知らせがあった。私自ら巡殺するといたそう。辺りを警戒しているようですが、金粒には近づかないように進みましょう。敗北条件変更。何をしておる。さては何か企んでいるな。調略がならぬとあれば引くしかない。貫き通すは我が信念。父上の仰せの通り上杉攻めとなりましたが、どのように攻めるおつもりですか。景勝は御盾の乱で勝利したとはいえ、未だ家臣たちの心をつかみきれてはおらん。省略で切り崩すと。そうだ、まずは上杉に仕えたばかりの春日信達を口説き落とす。死者となる者が単身で乗り込む。あの者は見つからぬよう国境沿いで待機だ。北条が動いているとの知らせがあった。私自ら巡殺するといたそう。辺りを警戒しているようですが、金粒には近づかないように進みましょう。敗北条件変更。
この近くで怪しいものを見かけたという噂だ。ヘモン！金継殿に見つからぬよう、その先の門番を倒して進まねばなりませんね。急げ！何故小太郎殿が我らと共に王城が援軍としてよこしてくださったのだ。手のいい見張りだな。よろしく。王城の手の者が何をじゃ。何、真田からの書状を持ってきたと。元武田の家臣が上杉に従っていても良いことはないと。確かに上杉は武田の旧敵、ここにいては重んじられることはあるまい。開門。信達の調略頂上である。次の標的は柴田城の柴田重家。この近くで怪しいものを見かけたという噂だが。開門。金継ぐに見つからぬよう敵将を倒して先に進まねばなりませんぞ。柴田城まではいささか距離がございますぞ。急ぎましょう。今はかけよう、時が惜しい。開門。様のご恩を忘れ裏切るとは、春日信達許せぬ。ヘモン。私の取り越し苦労だ。春日信達殿といえば武田の重臣高坂政信様のお子だったはず。さようですな。武田亡き後、上杉家に仕えられたようで。せっかく寝返らせた海津城だ。むざむざ落とさせるのは惜しい。一部の優勝ですね。そうだ、大盾の乱で影勝殿におびただした。王将が少なく不満を持っているとも聞く。私の取り越し苦労か。真田幸村、これにあり。
との知らせがあった。私自ら巡殺すると言わせる。金鶴は馬で移動しているようですな。見つからぬようお気をつけくだされ。暗闇が怖いか。真田昌幸殿からの書状だと。ホタテの乱の功績に恩賞すべく上杉景勝頼むに足らず。これは常々わしも不満に思っておった。よかろう、上杉と決別いたせ。開門。春日に続き柴田まで寝返りとは、気を知らぬ者どもめ。家中の同僚、見逃しがたい。よい、不安に駆られた者たちが押し打ちを始めるとも限りません。撤退させよ。真田もわしが撃つ。勝利条件変更。引く口実が欲しいと見える。本体を前に出させよ。調略を働いていたのは貴様か。本体と合流する前に叩いてくれる。真田昌幸が次男、幸村、直江兼継殿、一手を相手願いたい。気持ちのいい名乗りだ。そのまっすぐな槍に応えよう。お前の愛、確かに見届けた。燃やし尽くせ。敵将討ち取ったり。義は死なぬ、倒れぬ、屈せぬ。良き武者よ、参れ。本体気迫、押して参ります。沼田を保つため、あえて北条に従う。それが父上のお考えなのでしょうか。いや、父上はもっと大きなものを見ておられるようで。大きなもの、父上は一体。敵将討ち取ったり。上杉は追い返した。北条もこれ以上は望むまい。ならば次は今こそ混沌。